このプリン、今食べるか我慢するか。幸福の時間って知ってますか？閉店間際のスーパーに入った時のこと。お惣菜コーナーには半額シールが貼られた唐揚げ、餃子、天ぷら、お弁当などが並んでいました。賞味期限が近いお惣菜を売り切るためのよくある風景です。お惣菜の場合、販売できる時間が賞味期限として設定されています。終わりがはっきりしています。お惣菜と同じく人にも必ず終わりという期限があります。でもその時がいつかはわかりません。もし終わりの時間がはっきりしていたら、何をして何をしないか優先順位もはっきりするはず。終わりのある人生です。時間の使い方によって人生は大きく変わります。例えば日常にあるこんなシーン、あなたならどんな時間の選択をするでしょうか？たまたま入った喫茶店に美味しそうなプリンがありました。あなたはプリン好き。そのプリンを食べたいと思いました。でも一方であなたは現在ダイエット中です。甘いものは控えています。このような状況で出会ってしまった美味しそうなプリンをあなたは食べますか？我慢しますか？一期一会の出会いだから食べる。いや、ダイエットを成功させるために我慢する。脳内で葛藤が起こります。食べるという幸福の時間を選ぶか、我慢してダイエットするという将来への投資の時間を選ぶか。正解はありません。あるのはあなたの選択です。もし時間が無限に存在していれば悩むことはないかもしれません。プリンを食べてその後でダイエットをすればいい。でも繰り返しますが、人生の時間には限りがあります。それはまるで砂時計のようなものです。時間という砂がこの瞬間もさーっと落ちています。毎日がただ忙しくて目の前の時間に追いかけ回されて生きているならば、一度立ち止まって改めて限りある時間について考えてみることも必要ではないでしょうか。時間を考えることはどう生きるかを考えることでもあるのです。ここで質問です。時間はあなたにとって大切なものですか？大切なものです。大抵の人はそう答えますよね。では、こちらの質問はどうでしょうか？時間をあなたは大切にできていますか？今度はどうでしょうか？自信を持って大切にできていると答えられる人はどのくらいいるでしょうか？これまでこの質問をいろいろな人にしてきましたが、時間を大切にできていると自信を持って答えた人は少数でした。時間を大切だと思っているのに、時間を大切にできていない。思っていることと行動を一致させるのって難しいですよね。仕事が大切なのに、つい仕事の愚痴ばかり言ってしまう。家族を大切に思っているが、日々大切にできているかと聞かれると自信がない。お金を大切に思っているのになぜか無駄遣いしてしまう。時間はまるで呼吸をするかのように当たり前に過ぎていきます。あまりにも自然なことなので、時間を常に意識して生きることはできないし、逆に意識しすぎると時間に縛られて息苦しさを感じてしまうこともあります。時間はなかなか厄介な存在なんです。そんな厄介な時間を自分の手に取り戻し、人生を豊かにするためにどうしたらいいか。それがこの本のテーマです。人生とは時間の積み重ね。時間を有意義に使うことは人生を有意義に生きることと同じです。自分の持っている時間の価値を高め、自分らしい後悔のない人生を送る。そのための一助にこの本がなれば幸いです。こんにちは。ハピケンことハッピー研究所の翔です。今回はこのプリン今食べるか我慢するかという本をご紹介します。毎日忙しくって全然時間がない。気がついたら一日が終わっている。
こんな風に思うことはありますよね。ええ、当然僕もあります。限りある人生、本当に大切なことに時間を使うべきなのに、気がつくとその大切なことが一番後回しにされている。もしそんな感覚があるとしたら、それは今日で終わりです。日々の生活でただただ流れていた時間を一瞬一瞬が輝き、満ち足りた幸せな時間に変えることができるんです。そんな時間の捉え方、知りたくないですか？著者は柿内孝文さん。長年雑誌と書籍の編集に携わり、彼がこれまで企画した本の累計発行部数は1000万部以上。10万部を超えるベストセラーは50冊以上に及びます。現在は本の編集だけでなく、ご自身でも執筆をされ、2020年に出版された初の著書、パン屋ではおにぎりを売れ、続くバナナの魅力を100文字で伝えてくださいはどちらもベストセラーになっています。そんな彼が幸福な時間の増やし方、後悔しない時間の使い方を教えてくれるのが本書なんです。本動画では本書のこの雰囲気をほんの少しだけご紹介したいと思いますので、ぜひ最後までご覧になってくださいね。そして今回も幸せのダイヤモンド探しがございます。このハッピーダイヤモンドを動画のどこかに5つ置いておきましたので、見つけてみてくださいね。見つけたら小さな幸せゲットですからね。それでは続きをどうぞ。ハッピー研究所では幸せになるためのいろいろなノウハウをご紹介しています。チャンネル登録して一緒にハッピーを作っていきましょう。忙しすぎる人とかけてこぼれいくらと解く。仕事が忙しくて睡眠時間を削っている。家事と仕事の両立が大変で自分の時間が取れない。もっと自分のやりたいことをしたいのに、やらないといけないことに日々追われている。忙しくて時間が足りないことを実感している人は多いと思います。実際にある調査によると、社会人の約9割が時間が足りないと感じているそうです。多くの人が仕事、家事、育児などで時間に追われ、もっと時間が欲しいと思っているのです。仕事であれば仕事量が多すぎることや人手が足りないこと、会議や打ち合わせ、資料作りに時間が取られることなどが時間が足りなくなる原因です。家事であれば食事を作り掃除し、風呂を沸かし洗濯して畳む。スーパーに買い物に行って子供を迎えに行かないといけない。なんでこんなに忙しいんだ。そんな気持ちになることもあると思います。忙しいと感じる時間にはある共通点があります。忙しいと感じるこれらの時間、一体どんな時間でしょうか。それはやらないといけないことに属する時間ということです。このやらないといけないことにかける時間の多くは役割の時間です。仕事でも家事でも育児でもやらないといけないことの多くはその人の役割です。資料を作らないといけない。家族の食事を作らないといけない。子供に勉強を教えないといけない。これらは言ってみれば役割の時間です。時間が不足する原因の多くは役割の時間に時間を取られすぎていることなんです。また、やらなければいけないことは役割以外に将来に対する投資の時間であるケースもあります。資格を取得するために今勉強する。売上のために残業する。などは投資の時間です。投資の時間も時間不足を生む要因の一つです。一方で、例えばこんな時にこんな感情って起きますか？一日中だらだらとテレビを見てしまった。忙しい一日だった。だらだらした一日を忙しいとは思わないですよね。このだらだらした時間は言ってみれば浪費の時間です。そうなんです。浪費の時間に対しては忙しくて時間が足りないという感情にはなりませんが、役割の時間や投資の時間には忙しくて時間が足りないという感情が生まれやすいのです。寿司屋で人気のこぼれイクラ。イクラがこれでもかと軍艦巻きの上に乗っています。
あなたはこれを見てどんな印象を持つでしょうか？これは食べてみたい。なんとも贅沢な軍艦巻きだ。確かに美味しそうですよね。でもそれとは別に、僕にはこのこぼれイクラがこう見えます。まるで忙しくて時間が足りていない人のよう。イクラの一粒一粒はトゥードゥーリストに載っているやらないといけないこと。軍艦部分は持っている時間です。所持する時間ではやらないといけないことが受け止めきれず、ポロポロとこぼれ落ちている。多忙な人もこぼれいくらも余裕がありません。目指すべきは、時間とやることのバランスがちょうどいい時間配分です。実際に自分の時間がどこに配分されているかが分かっていれば、何をやればいいか行動指針を作ることができます。そのためにも、まずは時間にはどういう時間があるかを知ることです。人生には4つの時間しかない。すべての時間はこの4つに分けられます。幸福の時間、投資の時間、役割の時間、浪費の時間。こう言われてもピンとこないかもしれませんよね。例えば、仕事のある日の朝の時間をイメージしてください。起床して歯を磨く、顔を洗う、家族と会話をする、朝食を食べる、コーヒーを飲む、トイレに行く、髪を整える、化粧をする、髭を剃る、服を選ぶ、着る、ニュースを見る、SNS を見る。朝のルーティンはいろいろあります。起きてから家を出るまでの準備時間を4つの時間に仕分けするとどうなるでしょうか？例えば、顔を洗う時間。この時間は多くの人にとっては目を覚ますとか顔を清潔にするといった役割の時間です。でも、もし顔を洗うことを喜びに変換できれば幸福の時間になります。以前、森林に囲まれた場所でキャンプをしたことがあります。起床してキャンプ場を流れているきれいな小川で顔を洗ったとき、超気持ちいいと声が漏れました。最高の幸福の時間でした。洗顔の時間が4つの時間のどれになるかが決まっているわけではありません。洗顔をどの時間にしたいかは自分の思考と行動で変えられるのです。何もキャンプにまで行かなくても意識を変えることで幸福の時間を作ることができます。例えば顔を洗うとき、洗面台に香りのいい石鹸やアロマオイルを数種類用意して、その日の気分で使い分けてみる。香りに癒され、いい気分になれますよね。こんな感じで工夫次第で役割の時間を幸福の時間にというように、その時間がどんな時間なのか、時間の意味を変えられます。コーヒーを飲むときも同じです。ただなんとなく眠気覚ましに飲むだけなら役割の時間、または無意識に過ごしている浪費の時間かもしれません。でもコーヒー豆を数種類用意して毎日違う豆で入れる。そこまでは面倒という人はコーヒーカップをいろいろ用意して気分に合わせて選ぶ。喫茶店でもカップを選ばせてくれる店がありますが、選ぶ楽しみがコーヒーの時間を幸福の時間に変換してくれます。そこまでするのが大変ならば、コーヒーに集中するだけでもいいと思います。コーヒーを入れるとき、飲むときに香りや味に集中する。これだけでも時間がきっと変化します。幸福の時間は、やりたいこと、喜びを得られることをして幸せを感じる時間。投資の時間は、目的のために努力している時間。役割の時間は、やらなければいけないことをしている時間。浪費の時間は、無意識に過ごしてしまう無駄だと感じる時間。4つの時間をどう配分するか、人によって選択は異なります。その時間にどんな意味を持つかによって、その時間の価値は変わるのです。この4つの時間ですが、それぞれの時間に対する意識が必要です。例えば、幸福の時間を増やしたければ、幸福の時間であることを意識することです。人は無意識でいると、つい幸福に気づかなくなる生き物です。意識して幸福の時間を作らないと、
幸福はなかなか生まれてきません。でも逆に考えれば、意識的に幸福の時間を作ることも可能だということです。コーヒーとの向き合い方のように時間への意識を変えることを時間磨きと僕は呼んでいます。同じ時間でも磨き方次第でその時間への感じ方が大きく変化します。例えば、毎日を大切に生きたいと思ったとき、本当は毎日をスペシャルにできたらいいのでしょうが、そんなに簡単にスペシャルにはできません。でも、たとえ毎日をスペシャルにはできなくても、時間磨きをすればパーフェクトな一日を目指すことはできるんじゃないでしょうか。スペシャルな毎日は非日常的な時間がベースです。一方で、パーフェクトな一日は日常の時間がベースでも作れます。日常の様々な時間を磨き、そこに喜びや幸せを感じていく。それがパーフェクトな一日につながります。スペシャルな毎日よりパーフェクトな一日に。そんなことを意識していると、実は日々の中に幸福の種がたくさん落ちていることに気づけるんじゃないでしょうか。プリンを食べるか我慢するか、その迷いをなくすには、4つの時間を意識すると時間の選び方が変わります。最初のプリンの例でもう一度改めて考えてみたいと思います。喫茶店に入った時のこと、メニューに昔ながらのプリンがありました。昔ながらのちょっと固めのプリン大好きなんだよね。最近のプリンはトロトロ系が多く、硬いプリン好きの彼女は注文するかどうか迷いました。小腹も空いたし、このプリン美味しいだろうな。食べたい。心がそう叫んでいます。一方で、こんな心の声も。3日前からダイエットをスタートしたばかりじゃない。今回は絶対成功させるって自分に誓ったでしょ。ここは我慢。ここでプリンを食べたら最高に幸せだろうなという気持ちと、今はダイエット中だから我慢しなくてはという気持ち。2つの感情が天使と悪魔のように心の中で葛藤しています。あなたならどちらを選びますか？プリンを食べることを選択する。つまり、今の幸せを選択すると得られるのが幸福の時間です。満足感や充実感、達成感や快感などは幸福につながる大事な要素です。一方で、プリンを我慢することを選択する。つまり、将来の目標達成のための選択をするのが投資の時間です。自分がこの先クリアしたい目標を達成することを最優先した選択です。もしプリンを食べる選択をした場合、その瞬間は幸福の時間かもしれません。でもその後に自己嫌悪を感じるかもしれません。自分はなんて意志が弱いんだ。だから痩せられないんだ。痩せるという目標を優先させたいなら、ここは我慢です。でも、得てして人間はそんなに正しい選択はできないものです。本当は何が正しいのかもよくわからない。絶対的な正解なんてないのです。あるのはその時の自分の選択です。今の幸福の時間を選ぶか、将来のための投資の時間を選ぶか。時間の選択で迷った時は4つの時間を考えてみます。最近は役割の時間ばかりで幸福の時間が思うように取れてなかった。このところ資格を取るための勉強時間を増やしたので、投資の時間ばかりで幸福の時間が少なかった。そう思ったら、ここでは幸福の時間を選択するのはありですよね。つまり、プリンを食べる。役割の時間や投資の時間ばかりだと息が詰まることもあります。人生をもっと幸福で満たしたいという思いもあると思います。一方、こんな時はプリンを我慢した方がいいかもしれません。最近幸福の時間がたくさん取れていて、満足感の高い日々を過ごしている。4つの時間の配分を考えながら、自分が求める理想の時間の配分に近づけていく。そのための行動をとる。そうすることで時間の選択力が向上していきます。
人生の目的は幸福の時間を増やすこと。日本人は死ぬ時に最もたくさんのお金を持っていると言われています。将来への不安がそうさせているのかもしれませんが、やってみたいことを我慢してお金を貯めてそのまま生涯を終えたとしたら、それはもったいない。熟年離婚をした知人がいます。彼女は60代になって離婚を決断しました。その理由を聞いたところ、こう教えてくれました。これまでの人生は妻、親という役割をこなすことを最優先に生きてきたけれど、いつも心にぽっかり穴が開いたような状態だった。自分の残りの人生の時間を考えたら、今のままじゃダメだって思ったんです。もっと自分の幸せのために行動しようって。これまでは夫の顔色を伺いながら生きてきましたが、そんな時間はもったいないので離婚しました。自分がやってみたいことをこれからはどんどんやっていきます。彼女の話は典型的な熟年離婚の理由の一つです。時間の配分が役割の時間中心になっていたこれまでの人生をやめて、これからは幸福の時間中心の人生を作っていきたい。そういう思いが離婚を決断させたのです。離婚したことを子供はどう思っているのか聞いてみたところ、子供も賛成してくれたそうです。お母さんがやりたいように生きた方がいいと子供も言ってくれたんです。お母さんの人生はお母さんのものなんだからって言ってくれた時は涙が出ました。冒頭で時間は大切なものだけれど大切にできていないという話をしました。時間を大切にする一番の方法は幸福の時間を増やすことではないでしょうか。人生で一番大切にしないといけないのは幸福の時間を増やすこと。僕はそう思います。ただ誤解しないでほしいのですが、幸福の時間とは自分のやりたいことをひたすらやることだけではありません。人に喜んでもらうことをすることも幸福の時間にできますし、将来に向けての努力をしていく投資の時間も幸福の時間にすることはできます。ポイントはその時間に自分でどういう意味をつけるかです。意味のつけ方次第で役割の時間、投資の時間、浪費の時間を幸福の時間にすることもできるのです。もしこれが人生最後だとしたら、スティーブ・ジョブズは毎朝鏡に映っている自分にこう問いかけたそうです。もし今日が人生最後の日であるなら、自分は何をするだろうか。こう問いかけることで自分が今何をすべきかを自分に語りかけていました。時間には限りがある。そのことが分かっていても、それを意識しながら生きるのは簡単ではありません。一期一会という言葉があります。元は茶道の心得を表した言葉で、どの茶会も一生に一度のものであると考えて、お客に対し誠意を持って尽くすことが大切という意味だそうです。人も時間も一期一会です。かけがえのないものです。例えば夫婦喧嘩をしたまま仕事に行ったとしたら、もしかしたらもう二度と会えないかもしれません。そんな後悔を残さないためには、今という時に尽くすという気持ちを持つことです。ジョブズの言葉もこのことを言っているんだと思います。とはいえ、明日はもういないかもしれないという心で生きていくのはちょっとしんどいところもあります。そこでもう少しカジュアルにこう考えるのはどうでしょうか。もしこれが人生最後の〇〇だとしたら、〇〇に入るのは、例えばこの店でのランチ、この電車に乗っての通勤、この人との会話、今日会った人にもしかしたら二度と会わないかもしれない。この店にはもう来ないかもしれない。そんなことはこれまでもたくさんあったと思います。あと何回桜の花を見ることができるのか。そんなことを考えたことがある人もいると思います。もし今60歳ならば、日本人の平均寿命からすると、あと40シーズンも桜を見る機会がない人がほとんどです。そう考えると、毎年の桜がとっても貴重な存在に思えてきます。
人生最後の〇〇とまではいかなくても、あと何回しかできないとしたらと考えてみることもできます。例えば、あなたがもしカレーライスをあと30回しか人生で食べられないとしたら、カレーライスを食べる1回の時間は一食入魂、味わいながら食べるんじゃないでしょうか。もちろんスマホやテレビを見ながら食べるなんてことはないと思います。時間が限られているとはいえ、実は平均値で見れば人生の時間は明らかに増えています。日本人の平均寿命は次のように推移しています。1955年と2019年を比較すると、男性は約17歳、女性は約19歳も長生きになっています。でも、今を生きる人の方が、もしかしたら時間が足りない感を強く持っているのかもしれません。時間は増えているけど、一方で時間がどんどん過ぎ去っていってしまい、満足のいく時間を過ごせているかと言われると自信がない。現代を生きる多くの人に共通する感情なのではないでしょうか。時間は常に過ぎ去っていきます。今という時は常に最後の今という時です。僕たちは常に最後の今を生きているのです。今見ている桜と来年見る桜は別のものだし、今食べているカレーライスと次に食べるカレーライスも別のものです。ただ、そのことをあまり意識していないだけなのです。時間の大切さに気づきたければ、もしこれが最後だとしたら、意識的に考えていくことです。もしこれが最後だとしたらと考えると、愚痴を言っている時間がもったいないと感じてきませんか？面倒な仕事もこれが最後だと思えば違う視点で捉えられるようになるかもしれません。時間を否定的ではなく肯定的な捉え方をするようになり、時間肯定感が高まります。時間を自分のものにし、しっかり味わえるように、もしこれが最後だとしたら、を意識して時間と向き合ってください。今回もプロローグ程度のご紹介でしたが、本書の雰囲気伝わりましたでしょうか？日常で時間そのものについて考えることってなかなかありませんよね。でも実は僕たちの人生は時間の上に成り立っていて、この瞬間も最後に向かって流れ続けているんですよね。つまり時間を考えることはどう生きるかを考えることだというわけです。本書の例にあるプリンの食べ方一つとっても、時間の考え方を整理するだけで今を喜ばせる時間だったり未来を楽しむ時間に変化しちゃうんですよね。時間を大切にすると時間の価値が上がって幸せを感じる時間が増えるということです。このように時間ってめちゃくちゃ大切なのは分かっているのに、どう大切にするかを学ぶ機会ってありませんよね。このタイミングで本当の時間の使い方を学んでみませんか？リアルに小さな幸せがどんどん増えていきますから。興味のある方はぜひ読んでみてはいかがでしょうか。そうそう、皆さん、冒頭にお伝えしたハッピーダイヤモンド見つかりました？ダイヤモンドの数は全部で5つでしたよ。どうです？見つかりましたか？見つけた時の小さな喜びも立派な幸せ。見つけたあなたは幸せを一つ積み重ねてハッピー度が上がってますからね。最後までご視聴ありがとうございました。これからも皆様の幸せづくりに役立つ情報をまとめていきたいと思いますので、チャンネル登録や高評価をしていただけるととっても嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。皆様に幸せが届きますように。